20年ぐらいやってるんでそれをそっと。もうこれはまあ森さん来てる。同時に発売と同時に。ディズニーをだからすごい丁寧だよね。丁寧っていうか感覚。その後からああいういろんなデザインのだから実家方式かい。透明とかさ。それじゃないけど、前すぐ見とる。これでもまだほとんどこんなの場合です。あしたら来てダブル撮ってください。そんな感じになっちゃう。カレーと同時に相当引っ張ってしまう。あいついやめちゃったけどな。